新宿2丁目ゆうまチャンネル、それそれ。さあ今回はですね、本当もうずっと気になってて、公開まだかまだかとずっと待ちわびておりました。やっと公開になりました。こちら天空の結婚式見に行ってまいりました。レビューをお届けしたいと思います。イエイ。こちらの作品はですね、私たち、まあ、ゲイ LGBTQ を舞台にした、まあ、結婚式を挙げるまでのストーリーなんですが、舞台はですねイタリアを舞台にしておりまして、まあ、イタリア、まあ、あらすじちょっと言いますと、ベルリンに暮らすアントニオはですね、恋人で役者仲間のパオロに人生を一緒に歩んでくれ行くならこの人と確認しましてですね、ついにプロポーズします。二人は結婚することを決意するが、問題は互いの親を理解を得ること、あとパオロはゲイであることをカミングアウトして以来母親と疎遠になっている。そして一方、その彼氏さんの方のアントニオはイタリアで村長を務める父と母にカミングアウトと同時に結婚の意思を伝えに行こうとするが、というところから物語がスタートするわけなんですけども、まあ、イタリアでですね、この作品2016年に同性カップルの結婚に準ずる権利を認める、シビルユニオン法というものが可決されたことを受けて、ニューヨークのオフブロードウェイでロングラン上映された大ヒット舞台マイビッグゲイイットアリアンウェディングがイタリアのですねコメディ映画界の重鎮アレッサンドロ・ジェノベージ監督によってついに映画化された、こちら天空の結婚式なんですが、ゲイカップルとそれをなかなか認められない親世代との世代間ギャップを巻き起こす騒動を通して描く、まあ、自分の中の偏見や、まあ、差別にうまく向き合えない全ての人たちに送る21世紀を今を生きる家族の物語。こちらですね、イタリアの舞台はなんと天空の城ラピュタのモデルの地で繰り広げられる特別な結婚式、この土地で結婚式が挙げられるものなんですけども、実際もあの漫画ではなしに、その舞台が見れるわけなんですよ。まあ、本作の舞台となって、このイタリアのラツィオ州に位置する分離集落チビタディ・バニョレージョ、まあ、天空の城ラピュタ、あとですね映画蛍の光、綾瀬はるかちゃんのにも登場した崖の上にそびえる天空の村といったキャッチフレーズで、まあイタリアの国内でも、まあ、すごい屈指の絶景を誇る、まあ、観光地 の一つなんですけれども、アントニオ、その彼氏さんの母親アンナはですね、息子たちのためにこの特別な地での結婚式を計画します。そしてウェディングプランナーはですね、なんと実際今現在イタリアでも今最も注目人気を集める実在のカリスマウェディングプランナーエンツォ・ミッチョが本人役で登場するわけなんですよ、を雇いまして、村中をその、映画の中では村中を巻き込んで、まだ誰も見たことのない最高の結婚式を挙げようと奮闘します。そして常にですね、なんかもうコミカルな描写もすごくたくさんあって、クスクスっと、特にもう大爆笑、私も映画館を今日見てきたんですけども、笑い声が聞こえるぐらいの、誰もがですね人生を自分らしく生きられる素晴らしさ、多様性を互いに認め合うことがみんなを生きやすくするというシンプルなことをですね、最高にハッピーな後味とともに実感させてくれるロマンティックコメディな映画なわけなんですけども、私もまあ芸のまあ一人としてですね、結婚式好きな人とあげたいなってずっと思いもあります。日本もだんだんとこうやってちょっとですね、まあ、東京に関しては国によってパートナーシップ条例というものが設けられて、結婚のような形を取ることもだんだんとできてくれきてるわけなんですけど、このイタリアなんかもすごく最初から取り入れてですね、本当このまあイタリアの中でもこの村になってくると、なかなかこのやっぱり理解がないと、結束出身だったこのアントニオはこのまあパオロと出会ってですね、恋愛していってやっぱ結婚したいって告白してプロポーズして、じゃあやろうってなった時に親に言いに行くってなるわけですよ。で、村に行った時に、まあ、久々に帰ってきたアントニオはですね、まあ、このパオロと、あと同居人の女性の仲いい、まあ、親友というか女性の子と、あと、まあ、
ちょっと曲がりというか、ちょっと今日から済ませてくださいみたいな男の人が来るの、おっちゃんで。その人がちょっと女装癖がある人で、その人と、まあ、ちょっと精神的にもちょっと病んでるというか、一人じゃいられないって言って、いや、僕たちは今からちょっと明日から出かけないといけないと。結婚の、話をしに行かないといけない。いや、じゃあ僕も行くって。4人で、このアントニオの時間に行くことになるんですよ、突然。で、えら、大勢で帰ってきたなってなるんですけど、なんでですね。で、その時に、お父さんお母さんにですね、もうご飯するときに、いきなりですよ。僕たち愛し合ってる。結婚式あげたりして。で、お父さんは村長やってるから、でもこの村長に なったってことも、いろんな人を外から受け入れたりとか、差別をなくすっていうカラーで村長まで来たんですが、やっぱ自分の子供が同性愛者で、そう、実は結婚式挙げてたのと、まあ、村の村長の手前とかいろんなことがあるんでしょうね。でそこでこのね、立ち上がったのはアンナというこの奥様ですよ、村長の。すごく強い女性なの。イタリア人女性強いんかな、すごい強いの。あなたそんなんだったら村長やってる意味あんのね。自分の息子を認められないのに何を認めようと村民に言ってるの、村人に言ってるのみたいなことをすごく言い始めるんです。あなた出て行きなさいね、いらないみたいなこと言って追い出すわけですよ、お父さん。そっからですね、確執も生まれるんですけど、理解されるまでに時間がかかる、いろんなことがあるんですよ。そこで本当にね、心温まる、見てて最後もうエンディングほろっときましたけど、なんか見てよかったな、結構、単純に愛する人を好きになるって素晴らしいなって思わせてくれる、その、まあ、同性愛っていう物語ですけど、まあ、同性に限らず、人を思う、なんか、愛することは、この、アントニオのお母さんが、正義だ、大事なことだ、間違ってないって、素敵なことだって、そのね、愛を貫き通す、そのシーンが、すごくよしよしを出てくるんですけども、本当に心温まる、ヒューマン、ラブコメディ、思っておりました。僕は今彼氏もいないですけど、恋愛したいなって、いつかこういうあったかい人と巡り合って結婚したいなと思いました。本当に今周りに LGBTQ の友達がいらっしゃる人とか、なんか日本なんか感動したと思い出した、すっごくあったかい、はい、私はですね、まあ、新宿で見てきたんですけど、シネマ借りてて見てきたんですけど、恵比寿はガーデンプレイスとか、まあ、全国同時ロードショー、まあ、それぞれ公開が違うんか、そうですね、1月22日皮切りにいろいろと全国徐々に公開してまいりますので、3月19日まで公開していくのかな、あとまあずっと、もっともっと春は順次公開がごめんなさいありますので、いろいろサイトで調べていただけたらなと思います。なんか親にカミングアウトとかするのが言い悪いじゃないですけども、なんか本当にこのね、お母様を見てたら、すごく、母って強いなとか、僕もカミングアウトして支えられてきた一人の芸なので、なんか被ったというか、身内もすごく理解してくれるっていうのも大事だなっていうのもあるし、たとえそういった形を取れなくても、あ、こういった家族もあるんだなってなると、何かこう心の拠り所というか、いろんな芸の人の家族関係の形として、なんか見直せる作品だなと思いました。何より恋愛って素晴らしいなと思いましたので、もしよろしかったら、もう LGBTQ の人たち含め、あとまあ、のんけさんなどの人たちも、ぜひとも劇場に足を運んでいただけたらなと思います。今回の映画レビューは、天空の結婚式をお届けさせていただきました。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。いいねボタン、そしてチャンネル登録、押していただけたら幸いです。以上、新宿2丁目、ゆうまチャンネルでした。素敵な作品でした。